はい、皆さんこんにちは、8月6日アメリカの方のカリフォルニアの時間でございますけど、今日はこちら日曜日でございます。今日もアーバイン市カリフォルニア市アメリカからお送りいたします。どうぞ付き合いくださいませ。さて皆さん、昨日話しましたね、野球の神様が怒ってますよね。エステベスがですね、あれそのクローザーでね、結構ね、あの点数が少し 3点かいくらいあったんだけど、それ飛ばしてからね、神様がね、もうガーッと隙が出ていっちゃって、もう全然勝てない。今日も全然もうね、あのピッチャーは最高だった。11打数12個の三振を取りました。だからあんまり点数は出てないんですけど、でも今度は逆にですね、援護がないですね。大谷も含めて一つシングルがあって、その後にね、大谷さんもちょっとね、今日はね、後で見せしますけど、今日はね、スライダーとチェンジアップ、あと内角のね、ものに弱いということで、これはね、やっぱりされた方がいいですよね。で、スリーストライクじゃなかったら内角打たないとかね、なんかしね、もうとにかくボールですからね。で、外の方にも、スライダーが来ると、おいいなと思ったら、ふっと落ちるから、もうそれこそ大変でございますよね。まあということで、あとはですね、昨日の情報とかですね、なんかやばすぎる、実際にもうパンチだ飛んでますよって、本当にパンチ飛んでます。しかし二塁に行った時、このアクーナ10年、なんで二塁に行った時にベースにさ、こうファーッとスライドセーフなのにさ、なんでお前はこんなことしたんだなんて怒る必要ないだと思うんですけどね。いやー、それでね、もう相手をあれしちゃって、もうパンチして、パンチ2、3個食ったんだけど、向こうにもうすごいパンチして、これ彼が倒れちゃったという KO でございまして、話してましたね。あとはね、モニアックがね、質問されてね、兄貴分のね、大谷翔平は、これスマイル顔で喋ってますけどね、兄貴分はね、どこに行くんだろうねって言ったら、いや、僕はね、彼の人生だから、僕はそんなこと言えないんですけど、今は彼と一緒にいて楽しいし、いろんな面学んでおりますよと、そういうことで、お話ししておりました。そして大谷さんのですね、チームエンジェルスは、前々から言ってましたけど、今回は6連敗になりましたけど、PF ね、プレーオフに進出する、出るチャンスは 3.8%。今日負けたから 3.5% かは、どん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 下がっていくんじゃないかなと思うんですけどね。ということでございまして、今日も Ladies and Gentlemen, Mr. Shohei Ohtani from United States of America, Hollywood, California! ということでお送りしますね。では参りましょうか。はい、ここからですね。はい、ここからこの写真が私好きなんですけどね。じゃあこの情報からいきましょうか。はい、どうぞ。はい。大谷翔平4打数無安打。10試合ぶりノーヒット5連敗でワイルドカード獲得圏内まで6差に拡大。これ昨日分ですからね。エンゼルス2対3マリナーズ5日日本時間6日エンゼルスタジアム。2番 DH で出場したエンゼルス大谷翔平投手29日、10試合ぶりのノーヒットに終わった。第1打席から好投手の右腕カービーとの対戦で3打数無安打に抑えられた。1回無視1塁の第1打席はカウント1対2から内角の直球に詰まり、2ゴロ併殺に仕留められた。第2打席は4回無視、フルカウントからカーブを捉えたが、右翼手の正面へのライナーで凡退。先頭打者で出塁はできなかった。6回1死1塁の第3打席は2球で追い込まれてから低めのスライダーにハーフスイング。これがスイングと判定され、空振り三振となった。2点ビハインドの9回1し、第4打席は3番手の右腕ムニョスと対戦。フルカウントから低めのスライダーを空振りし、2打席連続の三振で凡退した。この日は4打数無安打。チームは打線が4安打1得点とつながりを欠き、同地区ライバルのマリナーズに痛すぎる3連敗を喫した。全カードから5連敗で貯金がなくなり、勝率5割に逆戻り。ワイルドカード獲得圏内まで6ゲーム差に開き、プレーオフ進出がさらに厳しい状況となった。ということでございますので、もう逃げも隠れもありません。もうね、大谷さんはもうここに来てですね、ちょっとね、
まあ、低いボールですね、今説明ありましたように、そういうのに手出してますから、まあ、これはもうよく見えるから打たなきゃいけないってことでね、それで、まあ、今弱いのはチェンジアップとスライダーですね。はい、ということでございますので、まあ、あとはまあ、あと2ストライクからね、どうしても手出さなきゃいけないってことがあるんだろうと思うんですけどね。はい、それ続きまして、じゃあね、あの話ありましたね、喧嘩があったということでね、まあ、これもなんかすごいですよね、本当、もう大したことないんだけど、 MLB 救援選手同士が壮絶殴り合い、ラミレスが右フックでアンダーソン KO6 人が退場処分の大乱闘、6人が退場、ガーディアンス4-7ホワイトソックス5日クリーブランド、ガーディアンスのホセラミレス内野手とホワイトソックスのティム・アンダーソン内野手が6回に工作プレーをめぐって殴り合い、両軍合わせて6人が退場処分を受けた。やばすぎる。救援選手同士が壮絶本気の殴り合い。本気の殴り合い。球場が騒然となったのは、うん、ホワイトソックス4点リードの6回1死2塁だ、うんうん。ガーディアンスの主砲ラミレスが右翼線へ敵地打を放ち、ヘッドスライディングで2塁を陥れた、うん。ところが、右翼手から送球を受けた遊撃アンダーソンと塁上で接触したのが気に入らなかったのか、うん、ラミレスが右手指を相手に向けて挑発、うん、すぐに塁審が2人の間に入って制止をしたが、瞬間湯沸かし器と化した2人は気に持たず、アンダーソンが左手にはめていたグローブを投げ捨て、両拳を握ってファイティングポーズを取った瞬間、戦いのゴングが鳴った。軽快なフットワークで先にパンチを繰り出したのはアンダーソン、うん、しかし相手は体を沈めるようにして右ストレートをかわすと、前かがみの状態のままノールックで右フック一閃、それが完璧なタイミングで相手の顎を捉え、アンダーソンは崩れるようにしてフィールド上で大の字になった。その後はベンチやブルペンから両軍の選手らがフィールドになだれ込み、スタンドは熱狂。ワグナー球審は殴り合ったラミレスとアンダーソン、さらにはホワイトソックスのグリフォル監督とサーボー三塁コーチ、ガーディアンスのフランコーナ監督と抑えのクラセが退場処分を受けた。今季を含め救援に5回出場しているラミレスと同2回のアンダーソン、オールスター選手が繰り広げた乱闘劇は全米で大きな話題となった。そりゃそうだよね、大したことないのに氷っぽいとばっかりだね、これテンパーが強すぎるぞ、落ち着けという感じでございますけどね。まあこれ多分引っかからないと思うので、引っかかると困るんですけどね。まあちょっと言いましょう。はい、ボールが来て、こう下に中に入ってて、やはりこう触ったから、これ気に入れなかったらしいんで、ほらもうほら見て、ほら。で、この、これがまた当たったらしくて、それも。いやもうとにかくね、もう、大したことないんだけどね。はい、すみません、これ。はい、行きましょう。もう 3.8% しかないよって言ってますからね。で、痛恨5連敗のエンゼルス、プレーオフ進出確率は 3.8% と米報道指揮者も悲観、希望は消えつつある。現地8月5日、うん、日本時間6日、エンゼルスの大谷翔平は本拠地で行われたマリナーズ戦に2番指名打者で先発出場。2三振を喫するなど10試合ぶりの無安打に終わり、チームも2対3で惜敗した。これでチームは泥沼の5連敗、ワイルドカード圏内から6ゲーム差となり、悲願のプレーオフ進出へ厳しい状況となっている。連敗脱出を目指すエンゼルスだったが、先発左腕のタイラー・アンダーソンが3回表にマリナーズの2番打者フリオ・ロドリゲスに2点タイムリーを浴び、先制を許してしまった。打線は直後の3回裏の攻撃で8番打者ランデル・グリチェクがソロ本塁打を放ち、1点差に縮めたものの、マリナーズの先発右腕ジョージ・カービーから点を奪うことができない状況が続いた。エンゼルスは8回にマリナーズに1点の追加点を許すと、9回に攻撃陣が1点を奪い反撃を見せたが、同点に追いつくことができなかった。5連敗を喫したエンゼルスに米メディアは反応。現地メディア、トーキン一重引用風ベースボールの公式 X、
旧ツイッターアカウントはエンゼルスは現在56勝56敗、トレード期限以降未勝利、ワイルドカードまで6ゲーム差だと試合終了後に投稿し、ワイルドカード圏内から6ゲーム差に離されていることを伝えた。今度7ゲーム、ね、また米データサイトファングラフズは各チームのプレーオフ進出オッズを公開、エンゼルスは 3.8% の確率であるとしている、トレード期限後の連敗でプレーオフ進出の可能性が低くなっているエンゼルスだが、現地メディアザ・アスレチックでエンゼルス版のサム・ブラム記者は自身の X アカウントで、エンゼルスのプレーオフ進出への希望はトレードで大型補強をした数日後に消えつつある。彼らはまだそこから抜け出してはいないが、悪いポジションに身を置いていると、泥沼のチーム状況であることを指摘した。悲願のプレーオフ進出を目指すエンゼルス。厳しい戦いが続くことが予想されるが、まずは連敗を脱出し、チームに勢いをつけたいところだ。はい、ということでございましたね。奇跡起こらない限りは 3.8%、 今はもう一生負けてますからね、もう連敗してますから、もっと下がってると思いますが、はい、ということで、どんどん行きましょうかね。はい、次はこちらでございます。兄貴分のね、モニアックがね、大谷翔平の FA に兄弟分のモニアック、彼の人生、僕が何か言うことはできない、今を大切に日々プレー。エンゼルスのミッキー・モニアック外野手25が大谷翔平選手と兄弟のようにじゃれ合う姿を目にする。いいじゃないですか。7月29日に連続試合安打が止まった翌日、バッサリと髪を短髪に刈り込んだ時は大谷に頭を触られいじられていた。昨季フィリーズからトレードで加入。フィリーズではドラフト全体1位の重圧もあったようだが、実家から1時間ほどの距離にあるエンゼルスへの入団は、西海岸で育った男にとって居心地がいい場所だった。ホームの試合前に家族や知り合いと話すのをよく見る。そこで大谷と出会った。同じ左打者。ベンチではお互いに球の軌道や攻め方の傾向など情報共有しながら投手攻略の対策を立てる。いいじゃん。メジャーのスーパースターと毎日一緒にプレーできる現状をいつも感謝しているし、楽しんでいるという。トレード期限は過ぎ、大谷は今季最後までエンゼルスの一員として戦う、しかし今オフはフリーエージェントとなり、来季以降はどうなるかわからない、モニアックはここにいてというのは難しい、彼の人生、そのことに僕が何か言うことはできない。もし去ることを選んだとしても、今はチームメートだし、彼と過ごせる時間を大切にして共に勝利を目指すだけだよ、大谷と共有する今を大切に日々プレーしている。おお、かっこいいこと言うじゃんか。弟分、兄貴分は君はいいぞというね、大谷さんがおっしゃって。ということでございまして、今日のゲームいきましょう。はい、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 はい。延長まで行きましたですね。はい、この辺でダーッと来て、1対1、まあこれ1点取ったらエンジェルスも1点取り返した。これは良かったよね、ここまでガーッと。また10回に1取ったんですね。それで、エンジェルスは、その後取れませんでした。ですからね、まあこれ2回からね、1回目ちょっと1回はちょっとどうしてないんですけど、まあとにかく、ということで、ここはとにかく3対2ということでございます。3対2で負けましたね。ここで出ております。3対2、10回がファイナルでございますね。でマリナーズは今60勝52敗で、エンジェルスは56勝57敗。マリナーズの方がなんか、いけそうな感じするんですけどね。かわいそうなのはセリジッチね。7イニング投げて4ヒットだけで、自責点はまあ2位ですね。そしてバーベキューは1個だけです。で、三振は12個。まあホームランが2個打たれてるからね。で、その後に、まあモアが出てきて、まあまあでございましたね。SBS もまあ良かった。でもここのバリアはね、ちょっと1点上げてしまいましたね、彼はね。それでまあ、上げてないかな、ちょっと待ってね。まあとにかくここで、
バリアは11ヒットラン、あ、まあ1点 R ね、これね、まあ、とにかくそういうことで2点あったんだけど3対2なんて、まだ1点はあれしたんですが、とにかく負けました、3対2ということでございます。残念でありますが、まあもうね、いうことはちょっと難しいですね。はい、ということでこちら行きましょう。レンギー44打数1安打、大谷4打数1安打ですね。ワンヒットはありましたね、一番最初ヒットがあったんですね。そして、あとはもう306、これありがたいね、306、3割以上キープしてほしいね。それから1081、これもいいですね。はい、ドゥルリーワンヒット、モスタカースツーと、モスタカースの方に当たってきてるんですけどね。ただね、ランナーが一塁二塁にいた時はね、振り回すのよ。なんであんな高いボールを、遠いボールを打たなきゃいけないの、意味がわからない。近くて打つならいいけど、だからね、向こうのチームはボールをね、プレーに入れるのよ。三振は少ない。今日はまあだいぶしてたけど。ところが、うちの方はもうとにかくね、もうヒットがチャンスがあるのにね、三振ばっかりするから。話にならないね。モニアックが今日はゼロ。はい、トリコで、レンフローもゼロ。タイスはワンホームラン打ったからね、彼のおかげで同点になったんですね。ワラックはゼロ。なんでワラックが出してくるのか意味は分かんない。はい。エスコバーもちょっと出てきたんだけど、ゼロ。エスコバーはね、もう本当にね、たくさん。で、コーンも後から出てきたんで、コーンね、この申し訳ないです、このね、コロンさんはね、もう打てないのよ。最後にもね、全然もう、バッティングはね、もう大変、なんかパワーが感じられない。ね。ということでございまして。はい、こんな感じでしたよ。最初入ってなかったんですけどね、コロンさんは後から入ってきた。で、この人もね、もうとにかく波、今日は大谷さんも波、波、みんなこれは波か、はいはい、とにかくそういうことで、打てないの、この人は最高でした。ごめんね、チェイス・シェルシェス、かわいそうでしたね、あれだけ、ね、いいピッチングしてやりながら、負け投手になるということで、負け投手にならないか、彼は同点したから、まあ、違う人負け投手になったんですけど、まあ、ということで勝ち投手にはならなかったということでございますね。はい、ということで、じゃあゲームの方に行きましょうか。まずはこれでございます。はい、米国の8月6日ですね、日曜日、シアトルマリナーズ対エンゼルスね、の試合をお送りいたします。Here on the program, when we do come back, though, we're going to show you where Shohei is hitting here tonight. It's the lineups this afternoon in the fourth and final game of this series.シリーズです。本当に良かったですね、これね。Halos, by the way, one of only four teams versus. We take a look at the lineup here. Luis Renjifo, boy, he's doing a great job, Tim, leading it off. はい、ということでございましたね。では1回からいきましょうか。はい、1回ですね。はい、1回参ります。はい、どうぞ。1回はね、ヒット、綺麗なヒット打ってますよ。はい。これはレンギュー4が三振した後ですからね、大谷さんがね。はい。これは綺麗に持ってきましたね。はい。それで大谷さんが打って、で、ドゥルリもヒットで続いたんですよ。だから1塁、2塁。そして、ムスタカーカスがダブル打ったんだね。で、大谷さんが入ってきて、なんでもう一人とも入れちゃえばよかったのにね、入れなかった、ほら、高いボール打って、しかも3ボール2ストライクなのよ。それで彼がもう高い、この人も高いボール打っておしまい、もう全然ダメでございましたね。モニャック、あ、弟分しっかりしろやーって感じでございますけどね。ね、大谷さんがここでですね、これが2回1回ですね。はい、ここはですね、彼は打ったのはですね、ショーヨータニストライクアウトスイング、あ、これは下の方ですね、こっちじゃないですね。はい、じゃあこれはここですね。はい、じゃあ2回いきましょう。はい、2回目、はい、どうぞ。はい、今度は彼が打って大谷さんが打てなかった、だからやっぱり不思議なもんになってるんですよね。ちょっとかわいそうに足に当たったね。それで足が痛そう。だからあのボールね、三振したんだよね。ほら見て、また三振。
この人がねすごいんだよ、ムスタカーカスはね。オーデニリさんになったんだけど残念で、はい、これで終わりですね。はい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 、はい、ということで大谷さんがですね、これはスライダーで、ストライクされて、またスライダーでストライクなって、でこのスライダーも本当はねあれだね、入ってるようなんだけど、あこれは違うね、スライダー、これはスライダーだったけど、これボールで最後にまたスライダー。結果大谷さんは今日スライダー打てないから、ピッチャーが行って新しいピッチャーが来てもほらスライダースライダースライダーって低めのスライダーすると大谷が出だすから、内角でも大谷が出だすからということで、まあそういうことでやられましたね。はい、すみません、3回行きましょう。はい、この辺も見てください皆さん、スライダーが多いと思いますよ。ほらまたこれもスライダー、これはチェンジアップだね多分ね、これまでスライダー、低めのスライダー。まあちょっとね相手も良かったですね、要するに簡単に言うとね。はい、そういうことで最後になりました、4回目のバットです。もう大谷さんがね元気に見えないの私は。まあもちろんあの足に当たったものもあったけど、いろいろあるけどね、もうとにかく誰もいないからかわいそうに一生懸命ね頑張ってますけどね。はい、4回どうぞお願いします。はい、ということでございまして、今回はですね、あのほらボール、これチェンジアップですね、そしてシンカー 2球目ね、3球目はストライクになってスライダーだったんですね。で4球目はボール、シンカーで、5球目がですねこれがあのプレーに入って、アウトということでございますね。はい、ということでございました。まあ、どういう球を打ってるかってですね、今後それもちょっとね入れていこうかなと思ってますね。あの分かりますね、どんどん球でどこで打ったのかね。はい、ということでございました。でここ、はい、今日は6日6ですね、6、はいはいはい、大谷さんここ、はい、で大谷さんがですね、今度、まあ、明日がねサンフランシスコが来ます、1、2、3試合があります、その後に技術があるんですけど、でヒューストンがやってくる、テキサスがやってくる、この辺もヒューストン、テキサス、これは厳しいでしょうね。もうとにかくお手上げ、お手上げという感じでございますけどね。まあ、大谷さんがここへ投げるけど、まあ、それよりもブリスターが大丈夫かなと、私より心配だね、本当にね。ということでございますね。はい、参りましょう。次はこれでございます。はい、もう一つさっきに入れました。56勝57敗。借金、あ、じゃなくて、貯金が0、借金1。貯金はセービングで、借金はデート。この E の破損しない、あ、B の破損しないんですね。デート、誰とデートするんですかって、本当はね、直接デビットって言うんだろうねけどね、まあ、デートということで、借金、貯金、貯金じゃないんですけどね、45のままこれは止まっております、9勝のまま止まっております、盗塁は14個、まあ、盗塁はね、20個やってほしいんですね、あと6個ぐらいなんとか頑張ってもらいたいなと思うんですけどね。はい、ということで皆さんからの頼りが来ております。またまあやりましょう、どうぞ行きましょう。おー、ミスタードリーマー、いいですね、花も素晴らしい、ドリーマーさんありがとうございます。では参りましょう、どうぞ。ドリーマーさん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。大谷選手、最近敬遠と痙攣で調子崩れちゃったのかな。敬遠と痙攣が、そうだね。でも相手先発もいいピッチャーですよ。そうです、そうです、はい。吉球が少なく縦横にボールを散らせるグラウンドボールピッチャーでしたね。散らせる、いいね。何回か併殺打を打たされ、7回1失点とイニングイーターとしてもいい仕事されました。うん、確かにね。調子のいい時のマリナーズと当たり不運なところもありますが、一つぐらいは勝利をもぎ取ってほしいものです。私もそう思ってましたけどね、もぎ取るまで力は最後の最後までね、延長戦にやって、まあ、セリも負けました。もうとにかく大谷さんのね、元気ないことと、それからチーム自体がね、もうね、もうがっくりしてるのね、打てないので、ピッチャーが一生懸命頑張ってね、12個の三振取ってもみんながねダメなんですね。でこうなったら多分ね、マドンコーチがね、
ヒルヒルと笑ってるんですよね。世の中うまくいくもんか。俺もこうやってね、その、エンジェルスのね、オフィスの、前のオフィスにいろいろやられたんで、あなたもそうなるのかな、なんて思ってるかもしれないですけどね。まあ、とにかくね、誰かがね、バーって来て雰囲気を変えない限りはね、あ、そうですね、うちにサマンサさんという方がいるんですね。サマンサさん、すいません、お払いしていただけませんでしょうか。これちょっとね、すごい、もう、すごいことになってるんで、お払いすれば多分ね、変わると思うので、よろしくお願いします、サマンサさん。サマンサさん、一生懸命お祈りしていただいております。はい、すいません、この方。通りすがりのマンシオ様、今日は声出てますね。はい、通りすがりさん、参りましょう、どうぞ。通りすがりのマンシオさん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。大谷選手のトレードはないとミナシアン GM が会見した時のコメントがこれです。どれだろう。 We're going to roll the dice and see what happens。 おう、おう、我々はサイコロを振った、うん、何が起きるか見てみよう。もう見てみようで、あれ。米メディアは、ゼーハブ・チョーズン・ザ・ギャンブル、ね、エンゼルスは賭けに出たと報じた。ギャンブルしてるよね。ダイスはサイコロで、うん、ロール・ザ・ダイスはサイコロを振る。ありがとうございます。転じて一か八かの勝負に出る、一か八、運に任せる、ね、という意味だ。モレノオーナーミナシアン GM はギャンブルしちゃったんですね。うん、一か八ね。今日の試合で勝率 3.5% の博打に大谷選手の今シーズンの命運がいねられたわけですが、ネビン監督は敗戦はがっかりするものだし苦しいものだと肩を落とし、このチームは戦っている、今日もそれをみんなが見ただろう、毎日見る光景だ、それは変わることはないと必死に前を向いた、うん、と記事がありましたが、試合があるのだから戦っているのは知ってます。ただ自分も大谷選手のように勝つ試合が見たいんです、うんうん、みんなで喜びを分かち合いたいんです。そうです。今日の試合はダイジェストと試合結果しか見てません。分かります、気持ち。最後に大谷選手に一言、確かに今シーズンは素晴らしい結果を残すシーズンになると思いますが、うん、無理して怪我などするような無茶はしないで、辛い時は休んでください。そうだよね。それが回り道に様に見えても、結果一番の成果を上げることになることもありますので、特に来シーズン以降にも影響が出るような怪我などはしないようにお願いしますね。そうだよね。今日の卒業生。はい。大谷翔平投手が所属するエンゼルスは5日、日本時間6日、ジェイコブ・ウェブ投手をメジャー出場前提となる40人枠から外し、事実上の戦力外としたと発表した。Oh my goodness。 代わってケニー・ローゼンバーグ投手をメジャー昇格させた。うん、ウェブは開幕マイナーで迎えたものの、5月21日、同22日にメジャー昇格した。今季は29試合登板して1勝1敗1セーブ、防御率 3.98。 4日、同5日の本拠地マリナーズ戦では1回1安打無失点に抑えていた。29登板はチーム4位タイ、うん、中継ぎ右腕として結果を出していたが40人枠から外した、うん、ネビン監督はウェブは球団のために多くの素晴らしいことをしてくれた、うん、難しい会話だった。昨夜電話で話をした。状況を理解していたし、彼はプロだ。以前にも経験していること。ここ数日は投げる機会が多かった。我々にとって素晴らしい存在だった、と惜しんだ。ウェブお疲れ様でした。はい、ウェブお疲れ様。イブシギンの活躍ありがとうございました。はいはい。それにしてもなぜ中継ぎ投手を減らすんだろう。足りていないはずなのに。これも裏方の人の指示かな、汗。なんかね、2、3人入れたんですよね、新しいと。その人にほら、お金払ってるから。だから多分そういうとこ、あとはですね、場所を空けるのにもうこれ以上はダメだろうと。で、大体あの5、6人来てますよね、多分全部いなくなると思いますよ。あって、あのおじさんたちってもう困ったもんだよ、もう本当にね、打てない人たちはね。もうね、クローンでしょ、それからあのおじさんね、まあ後であれしますけど、
まあ、とにかくね、あの2人、コロンと一緒に来たグラチックとかね、グリチック、それからチャックさんね、まあ、チャック、それからまあ他の人もいますけど、エスコバールさんもダメですね。ということでございます。はい、続きまして、この方、ズガダン、ズガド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 ンさん、お願いズガドン総帥さん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。9回ベラスケス代走交代、4番との交代でしたが、何も文句ありませんね。打てる打順も考慮に入れての最終ですし、そうで同す。点じゃなく、ここで決めるんじゃ、という気迫が感じられましたよ、投げキッス。でも負けたけどね、あらら涙顔。5回のピッチャー交代はピッチャーを潰す行為だと思いましたよ。なるほどね。もう1回は投げさせてあげなよ。ランナー2人出たら変えるぞ。でも良いんだからさ。逆転して勝ち投手の権利もらえるもらえない、投手にしたら大きな違いよこれ。この場面は厳しい判断を下すべきところではなかったですよ。勝負てのはその場だけの結果往来じゃダメなんですよ。広く見据えないと。まだ何試合もあるのだから。ミナシアン GM の指示なのか、ネビン監督の考えなのか、もうごちゃごちゃでね、冷や汗。結論。考え方にそう違いはない。笑い、ダメだ。ダメだね。あと残りが49試合なんですけれども、もうとにかく明らかにチームの上の人にはね、なかなかね、今までは勝ってきていたんですが、もう向こうも勝負に出てきてるからね、もう打てないのよ、とにかく。ピッチャーがね、ストライク、ギリギリ入れれば、もうストライクもらえるんだから、もうそれ打てないのは当たり前ですけどもね。まあ、ということでございまして、続きまして、この方からいただいております。サマザさんいらしてるじゃないですか、ありがとうございます。サマッサさん、レッツゴー、お願いします。どうぞ。サマンサさん、コメントありがとうございます。ありがとうございます。ドルフィンさん、こんにちは。はい。負けました。そう、今日も負けました。惜しい負けでした。汗汗。昨日はね、今日も惜しい、そ負れけ。から大谷選手の40号ホームランおめでとうございおまめすでとうございます。ありがとうございます。のお祝いメールできませんでした。汗汗。今日はいただきました。実は8月はいろいろな行事あります。ほう。花火大会や盆踊り行事もあります。ほう、花火大会、盆踊り。私たち日本人全員でなく、今日は世界平和を願う広島の原爆の日です。広島、いろんな思いでお祈りする日です。次は長崎の日です。そうですね、他にも8月は終戦記念日やお盆や先祖供養や地蔵盆とかもあります。すごいたくさんあるね。それゆえ私は日本人としてそわそわの、つまり気がそぞろみたいな日本語の表現はおかしいでしょうね。あそこ。気持ちが落ち着かない状態です。おお、日本ではこの時期に先祖のこれまで亡くなった方たちと再会できるので、各家庭でお祈りの行事をします。再開本できるんですまか？た夏の最大事業である高校野球があります。高校野球いいじゃないだですか。からコメントを控えています。控えないでどんどん送ってドくルだフィさンさん、ごめんなさい。い。いや、大丈夫、大丈夫。暗くなりましたね。汗汗でも過去を振り返って新しい未来を築く十冠タンフ、それこそ大谷選手の野球生命につながるところかなと思います。大谷選手の活躍は本当に嬉しい限りです。負けても大谷選手が健康でご活躍されていることが私たちの励みです。微笑み。素晴らしい。サマズさん、野球に関する高校野球をね、簡単で結構でございますけど、教えて、送っていただければ助かります。そんなにね、なかなかと書く必要はないんですよね。パッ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 と、東京からこの人とかちょこちょこっとね、こう、そのハイライトじゃないんだけど、ビデオじゃないんだけど、ちょっとしたあれ書いていただければ、まあ、ここに見て、あ、なるほどだなと思って、私も分かりますので、よろしくお願いします。ということで、皆様、今日もね、皆様からのお便りと、残念ではありました、大谷さんのチームは負けましたね。明日はまたいい方に行きますように、ジャイアンツも強いからどうなるやら、とにかく前向きにプラスで、今からじゃですね、大谷さんを通るところいないんですかね。もう無理だろうね、多分ね。僕だったら今からでもすぐね、もうもったいないから、早くね、ドジャースに出してあれすると思うんですけどね。まあ、それはまた、MLB が OK しなきゃダメだろうね、やっぱり。もう時間が過ぎましたからね。ということでございますので、じゃあ皆様にさよならする時間がやってまいりました。
皆さん、あのコーナーにいつもねコメント本当にありがとうございます。そして、またチャンネル登録もよろしく、新しい方はぜひよろしくお願いします。そういうことでここでさよならしたいと思っております。喧嘩はあかん。はい、ということで、これもすごいですね、あの素晴らしい風景でございましたね、兄貴分弟分ね、そして、まあね5連敗、今度6連敗になりましたね。はい、ということでございました。はい、それでは See you later Alligator。 はい、はい、では See you later Alligator。 はい、それでは皆さんまた明日お目にかかります。ありがとうございました。では失礼いたします。